はい、どうも、メスです。いやー、緊急で撮影しております。いや、月曜日なんですけど、ここにもね、表示されてる通り、まさかのエピックガチャが登場ということで、おいおいおい、コナミさん大丈夫かい？まあ皆さん、一旦落ち着きましょうと。いやー、まあね、いろいろコナミさんこんな飛ばして大丈夫かいみたいな声も聞かれるんですけど、まあ確かに異常事態よね。あれ、前作もスタートの時に月曜日にエピックとか、あれ来たっけ？ちょっとごめん、覚えてないんだけど、おそらく異常事態です。はい、こんなに月曜日にエピック来るってのは多分なかったと思うんですよね。で、しかも割と強いっていう。まあただね、皆さん落ち着いてくださいと俺思います。月曜日のまあリーグセレクション、トルコ、トルコ、ジェコ好きな人とかもね、いるんであれですけど、まあそういうこともあるんじゃないです？やっぱりスタートだし、で、多分ね、これ俺の予想だけど、いや、さすがに毎週月木エピック搭載だったら割とやばいぞ、出費。まあ引くけれども割とやばいぞ。はい、ということで、ちょっとね、ざっと能力見ていこうと思うんですけど、今日もね、どうかな、ちょっと試合まではさすがにいけないかな。ざっと能力見てレベルマックスにして、で、まあ日本投稿、いやー、ちょっと厳しいかな。今日はこの動画のみになるかもしれない。ちょっとまあガチャ引いて全員当てて全員レベルマックスっていう感じで、はい、やっていこうかと思います。まずはシェフチェンコ、大注目のシェフチェンコ。ブースターがアジリティとスピード、瞬発、ボディコン、スタミナが2位上昇と。パッと見だけど、まあダブタはつければよくて、レベルは32。まあスピードは相当、ああ、でも強そうじゃない？割と強そう。身長183、割と良きね。ああ、強そうだよ。普通にやれそう。で、トッティ、ナンバー10か。ああ、でも CF ティクスやるね。CF かな、使うとしたら。はいはいはい。で、なんかコメント来ててさ、ちょっと面白かったんだけどさ、毎作なんかスタートの時にナンバー10の動き良くなってるみたいな話してるみたいな。確かにと思って。めちゃめちゃその通りだったわ。なんか毎回さ、最新作出るとナンバー10の動きなんか修正されて良くなってるんじゃないかっていう希望的観測でなんかそんな発言しちゃうけど、多分実際変わってないよな。まあ弱くはなさそうだけどね。スピードがどうなんだろうって感じ。ただ、まあ足元とか決定力も高くなりそうだし、普通に強そうではあるけど、獲得必須級かっていうとなんかちょっと微妙な雰囲気もする。あー、スナイデル強そうだな。あー、強そうだけど、なんかメッシとかと比べるとどうなんだろうとは思っちゃう、実際。まあやっぱね、中盤のチャンスメーカーってさ、で、これ身長低くて、ドリブルこねやすくてみたいな選手って結構多いじゃないですか。まあだからメッシとかね、その辺のチャンスメーカー結構激戦区だから、どうなんだろうなっていう感覚はありますね。まあちょっとレベルマックスにしてからかな。はい。で、トルコリーグ、まあこれはそうだね、ボックスドローか。ジェコだけ当てればいいかな。ああ、とメルテンスいるんだ。メルテンスはレベル28。あー、ちょっときつ。あー、どうだろう。スピードやばない？メルテンスってそんなに足遅いの？ちょっと俺現実のサッカーよく知らないんですけど。ちょ、さすがに56やばくない？マジか。さあ、ということで、ざっとコンプしていきますか。まずは、じゃあ、エピックから引いていきましょう。はい。エピック演出までカット。来るか？よーし！あー、ちょっと、ちょっと嫌な予感するな。70連で初当たりか。うわー、これ、イタリアということはトッティか。だね。あ、違う、全員イタリアか。さあ、誰だこれ、シェフチェンコ、ナイス。いや、実際、いや、どうかな。トッティもスナイデルもワンチャンありそうなんだよな。まあまあまあ、取りますか、全員ね。はい、かっこいい。もうアイコンのかっこよさはもうやばい、限界突破してます。はい、80連連発来い。よーし、100連以内で収めたい。さあ2枚引きあるか。もういいか、これ飛ばすか。必須。さあ、イタリア、
トッティであれば2枚引きの可能性があると。これは、あるぞ。スナイデル、来い、スナイデル。2枚引き、せーの、ドン。2枚引き、2枚引き。なー。来い。あー、おっせー。あー、遅えよ。120連はちょっと多いて。さあ、サクッとジェコとメルテンスだけ救出しましょう。いや、使うか、これ。いや、かなり怪しいけどね。動画としても使うのか怪しいから。これ、引く意味が本当にあるのかっていう、かなり怪しいけど。これもう、でも、まあ、メルテンス好きとか、ジェコ好きとかじゃなければ、確実に引く必要なさそうだけどね。もう、パッと見ただけでわかるわ。はい、ジェコナイス。3連かな ?4 連かな?おい、10連目だぞ。おい、あー、これ来た?あー、おっせー。さあ、じゃあ最後ね、ちょっと比較していきたいと思います。能力比較ですね。一応総合値こんな感じになってます。はい。もう、102が普通になっちゃった。うん、やばいことになってる。ちょっとね、推し面が意外と強いんじゃないかということで、ちょっと推し面最初に、過去のショータイムと比較しましょうか。まあ、さすがにね、ショータイムの方が、さすがに強いとは思うんですけど、はい、どうだろうね。決定力が2、ヘディングは5勝ち。あー、キック力は3上。フィジコンボディコンが、ショータイムの勝ち。あー、これショータイム級だ。あー、このハイライト、つえー。あ、マジで強えわ。あとはフェノミナルの差か。あ、これね、ショータイム持ってない人はかなり当たりだね。うん、このラインブレーカー押し目。これ強いからね、押し目普通に。さあ、じゃあまずトッティちょっと比較してみましょう。このトッティとこのトッティ。まあ、総合値的にもうちょっと比較にならんけどね。あとプレイスタイルが違う。まあ、チャンメの方が好きかな。うん、OMF とかでね、使うなら。ST とか。さあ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 、まあ、これはね、ちょっと勝負にはならないっぽいっすね。ああ、今回のトッティの圧勝ですね。さあ、じゃあ次、スナイデル比べてみましょう。ちょうど1年前に出たスナイデルですね。まあ、総合値的にもう、比較、うーわ、もう1ページ目からやばい。もうこれはそうだね、圧勝だね。うん。今回のスナイデルの圧勝です。まあ、総合値4違うからね。それはそうかって感じだけど。で、メッシと比べたらどうだい?メッシと比べたら。まあ、明確にパス能力はスナイデルのが上だね。まあ、使い方によるかな。もうゴリゴリゴールも狙っていきたいとかだったらメッシ。ただ、まあ、中盤でね、しっかりとこう、パスとかね、正確に出したいとかっていうなら、まあ、スナイデルとかかな。まあ、でも俺個人的にはメッシかな。やっぱり。オフェ戦も10違うしね。まあ、パス能力の差はでかいけど。やっぱ決定力も12違うし。そして初登場、シェフチェンコ。はい、ちょっと比べてみましょう。まあ、タイプがね、ちょっと違うんですけど、ラインブレーカー、ルンメニゲ。もう身長もほとんど同じだね。比べてみると。ドリブル能力でやっぱり大きな差がありますね。あー、プレースキックができるんだ、代わりにシェフチェンコ。うわー、いらねー、プレースキックの、この差。なるほど。あー、スピード瞬発はシェフチェンコが圧倒。あー、まあ、なんだろう。それこそスキル追加で、なんかスーパーサブとかつけても面白いかも、シェフチェンコ。よくね、世界王者のウディさんが、なんかやっぱ足速い選手とか、スパサブつけるとね、いいみたいな話結構されてるんで、そうだね、シェフチェンコこの能力だったらスーパーサブつけてなんか後半からズドーンって抜け出しとかいいかもしんない。えっとと比べてどうです？身長はまあシェフチェンコの方が上。はいはい、あ、えっとちょっと似てるね。なんか能力のこのバランスが似てる。そんなに大きな差はない。このプレースキックシュートのところ決定力ちょっと下げて他振ればなんかほとんど同じ能力になりそう。まあ、エト自体が強いからね。シェフチェンコも普通に強いと思う。まあ、1万5000円課金する意味があるかっていうと、まあ、エトとかルンメニゲとか持ってるんだったら必要ないか、ないような気がする、個人的には。うん、まあ、でも間違いなく強い。間違いなく強いけど、うん、他ね、強い選手もラインブレーカー持ってれば、まあ、スルーでもいいかなっていう感じはしますね。個人的には。はい、ということで。いやー、サプライズでしたね。ちょっと次の動画で、
シェフチェンコあたりをね主役にしてやっていきたいと思います。ということでありがとうございました。